はい、皆さんどうも、橋本でございます。今日でリガルト・シュトラウスアルプス交響曲16回目で最後の解説動画となりました。練習番号129番から始まる日没、終結、夜をお送りします。まず日没から説明していきます。ベースは練習番号130番から始まりますが、楽譜をご覧いただきますと最初に印字でトレモロと記載されてあります。で、音符には斜線が2つになっていますが、ここはトレモロになりますので、16音符ではありませんので間違ってきた内容に注意してください。で、その先練習番号131番の S の順号、これもトレモロになります。で、132番のセスもこれも全てトレモロになりますので、もし紛らわしい場合は斜線をもう一つ足してトレモロの表記に付け替えていただきたいと思います。練習番号133番以降のハード伸ばしのボーイングは、これも指揮者のテンポによって介入するかしないかが変わってきますので、もし足りないなと感じる場合はもう好きなところで介入していただいて構いません。続いて終結の部分を解説していきます。で、ベースは138番から入ります。で、ここはボーイングを説明していきますが、まず最初はダウンから入りまして、で、次の小節の3拍目の F でアップで介入します。で、次はダウン、次の全音符の F でアップで介入します。次も1小節単位で、で、次なんですけれども、次の小節に曲がったがったアスまでをアップ1音符で弾いた後で2拍目の S で介入します。で、ここも D はすでにつながっていますが、ここもアップで介入していただいて構いません。で、139番からはS で介入します。あとはオーソドックスに順でいって、次も140番からフォルテになりますので、ここでアップで介入します。で、次はここはアクセントはついていませんので、スラーを一読みで介入します。で、次の S からは、で、最初はピアノなのでピアノの2小節間を一指で弾いた後、クレッシェンドがかかる小節で介入しまして、で、ここはフォルテまで一気に介入しますので、次の小節にまたがる S をダウンで弾いた後、で、D でアップ、で、下がった S も1小節単位でこのように介入していただきたいと思います。141番からも次のアスでアップで介入した後は、次のこのレの伸ばしは途中で介入します。で、これは2回分介入して、142番の S でうまく弓先のダウンで終わるように2回分介入していただきたいと思います。続いて練習番号143番、まずはボーイングを説明していきます。最初はこれもアクセントついていませんので、3拍分を一指で弾いた後、クレッシェンドがついていますので、ここは2拍単位で介入してください。ここはこのような形になります。で、今のポジションなんですけれども、第2ポジションからスタートして B と C を1、4、次の D、S を2、4と取って、最後の D は第6ポジションを使って3で取っていただきたいと思います。続いて夜のシーンを解説していきます。で、夜のシーンが始まる部分が練習番号144番の7小節目になります。で、その2拍前の2分音符のこのわずかの休みの間で楽譜上はミュートをつけるという指針、現実的にこの休みの間でつけることはなかなか難しいので、もう救済措置として練習番号144番の前で7小節間休みがありますので、もうそこでもうミュートをつけていただいて構いません。で、144番からはピアニッシモと書いてあるんですけれども、ミュートをつけた状態になりますので、ここは少し1段上げてピアノで演奏すると長時間ありますので、144番の前の7小節間の休みでミュートをつけていただいて構いません。夜のシーンからの最初のベイの伸ばしなんですけれども、ここはアップで入ります。当然一指で弾くことはできませんので、3小節目、4小節目あたりで介入していただいて、またもう1回アップで介入します。2回分介入していただきたいと思います。で、次
にまた4パートに分かれますので、これは上からプルート順で1プルート、2プルート、3プルート、4プルートというふうに分けていただきたいと思います。でここは6連符になっているんですけれども、結構テンポがゆっくりになりますので、式もそれに追随して、今まで4つ振りだったのが、ここでだけ6つ振りになりますので、それに合わせていただくと分かりやすくなると思います。でここからのボーイングはダウンとなります。145番の入ったところでもう、回復していただいて構いません。でここからのボーイングなんですけれども、これここはもう2位の回復の回数となります。で最後のフェルマータでうまくダウンの指先で終わるようにうまく帳尻を合わせて回復をしていただきたいと思います。はい、最後まで解説させていただきました。いかがでしたでしょうか。この曲は全体を通じても切れ目なしで50分以上かかる大曲になっています。でベースパートも休みが長い部分もありますので、その休みが長い部分はスコアを確認してどのパートが何小節前に入るのかも必ず確認をしていただきたいと思います。まだ全編ご覧になってない方はまた再生リストから順次ご覧いただけたらと思います。リヒャルト・シュトラウスアルプス交響曲の解説をこれで終了いたします。最後までご覧いただきありがとうございました。解説動画のリクエストがございましたら、コメント欄にどしどしお寄せください。チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回。